ございます。前回は北海道ツーリングの動画を上げましたが、今回はその準備編としてツーリングのために揃えたキャンプ道具を紹介します。キャンプ初心者ながらいろいろ調べて買い揃えてみた結果、なかなか癖のあるラインナップになってしまいました。これからキャンプツーリングを始めようとする方の参考になれば嬉しいです。このデイキャンプツーリングの詳細はもしかすると今後また動画にするかもしれないので、今回は道具の紹介に絞っていきますね。今から向かうのは富山県東部黒部川沿いにある高野木自然公園キャンプ場。それではキャンプ場まで一気にカットです。到着です。ここからは道具をサクサク紹介していきます。まずはテント。ワンドックソロティピー 1TC を使っています。ポール1本で自立できて設営が簡単。ポリエステルとコットンの混紡生地なので、夏は涼しく冬は暖かい、火の粉にも強い優れものです。評判が良かったので選びましたが、とにかく重いんですね。約 5kg あるのでキャンプツーリングには少し厳しいかもしれません。畳んだ時の大きさもそこそこあるので積載もしっかり考えなければなりません。それでも形と機能は本当に良くて、なんだかんだ気に入っていますね。次にグランドシート。楽天で見つけた 210×210cm のものを使用しています。ワンドックのグランドシートではサイズが微妙に小さいので 210×210cm のものを探して買いましたが、これがちょうどいいサイズでした。続いてペグとハンマー。この時は初めての設営だったので付属のペグと石でなんとかしましたが、1回で頭が曲がってしまい新しいものを購入。曲がらない、壊れないを重視して鋳物のペグを選んだのですが、とにかく重いんですね。1本 103g×16 本で 1.7kg。 さらにハンマーも合わせると 2.5kg ほどあり、もはや筋トレ道具です。ペグを買うときは重量を気にして買ってくださいね。ただ強度は抜群、性能面では満足しています。テント設営で疲れたのでここで一休み。椅子はムーンレンスのローチェア。お値段はそこそこながら座り心地がよく丈夫でコンパクト。次に紹介するテーブルとの高さの相性も抜群です。テーブルは同じくムーンレンスのアルミキャンプテーブル。軽くて汚れもすぐ拭けるアルミの天板、ローチェアとの高さもちょうどよくおすすめです。キャンプマットはキャプテンスタッド製。表面のアルミ加工のおかげで地面の冷気をある程度防いでくれます。価格も手頃で普段はお昼寝マットとしても使えるので買ってよかった一品です。どうしてもかさばるのでうまく積載しなければならないですが、そこは工夫次第です。寝袋はスームルームマミー型高級ダウン 650fp。 かなり暖かいのですが、残念ながら北海道ツーリングは真夏。夏用を買っておけばよかったと後悔しています。ダウンのためかさばるので積載を考える必要があるのはデメリットですかね。積載に余裕があってコスパのいい秋冬用のダウンシュラフを探している方にはおすすめできます。あとは枕。これがあるとかなり快適です。裏面に滑り止めがついているので軽いですがずれにくく、キャンプでの睡眠の質が上がると思います。カバーの洗濯もできるのでこれはおすすめです。なんて紹介しているうちに映像は撤収に入っていますね。もう少しお付き合いください。虫対策はアース虫除け線香モンスーンとアースジェットスプレーを使用。スプレーであらかじめ蚊よけをしておいて、線香はアブやブヨ対策として常時焚いておきます。効果は結構あると思うのでおすすめです。最後にランタン。
スームルーム充電式 LED ランタンとポータブルソーラーライトを使っています。 LED ランタンは小型ながら明るく暖色で雰囲気もあります。本家のゴールゼロには手が届きませんでしたが十分満足しています。ソーラーライトの方はアリエクスプレスで格安購入。コンパクトに畳めて電池もいらないので机に置いて手元照明として活躍中です。明かりは2つ以上あると何かと便利ですね。以上が現在使っているキャンプ道具たちです。料理や焚き火をするならまだまだ増えそうですが、泊まるだけならこのくらいで十分。積載やパッキングについてはまた別の動画でご紹介できればと思います。ということで今回のまとめ、バイクでキャンプに行くなら道具の重さをチェックしよう。当たり前ですがいろいろと痛い目を見たので皆さんはお気をつけください。それでは今回はここまで。次回の北海道ツーリングの動画でお会いしましょう。さようなら。